分でわかる神様紹介。今回紹介する神様はつくも神です。日本には長い年月を得た道具には魂が宿る、神様が宿るといった考え方があります。それがつくも神です。このつくも神には面白い性質があり、丁寧に扱った道具に宿ったつくも神は人に幸をもたらす神様となり、逆に雑に扱った道具は妖怪になるのです。これらは万物に霊が宿る、魂が宿るという日本古来の考え方、アニミズムや物を大切にするという精神から生まれた考え方です。どちらも運気を上げる上ではとても大切な考え方です。さらにちゃんとした福の神になったつくも神はご利益も持っており、金運や長寿のご利益を持ってくるとされています。これらを踏まえた上で皆様も身近な道具は大切に扱い、つくも神に恨まれることがないようにしましょう。花月神社